みんながまた安心して過ごせるように、みんなとまた笑って過ごせるように。音もなく現れるんだって。いろんな個性を持ってるって聞いたよ。でも助けてくれるらしいよ。で、てめえは今笑えてんのかよ。余計なお世話ってのはヒーローの本質なんだろ。緑谷一族は力の責任を全うしようとするだけのわがままなことがたくさんある。普通の子だからこのヒーローのために緑谷兄ちゃん、もう泣かないで大丈夫だよ。これは僕が最高のヒーローになるまでの物語、そしてみんなが最高のヒーローになるまでの物語だ。